簡単薬の使い方、古高松薬局薬剤師の鈴江です。今回はくしゃみの仕組みです。くしゃみはゴミ、塵などが鼻、喉に入った時に刺激が脳に伝わり、そこで刺激伝達により咳が誘発されます。それを防ぐためにも皆さんマスクをしてください。今日はくしゃみの仕組みについてのお話でした。